はい、こんにちは。ステレオカメラの相葉です。今日ご覧いただいてますのが、ご覧の通りですね、ちょっと、ライカのレンズの大物ですね。ズミクロンの 90mm のレンズになりますね。シルバー強度ですね。はい、ご覧のように、ズミクロンの 90mm F2 のタイプレンズになりますね。はい、カナダ製のレンズになります。カナダライツ社製ですね。ライツなんですね。はい。シリアルが1741213で、1960年の製造のレンズになりますね。はい。大変古いレンズではありますけれども、ご覧の通り外観は非常に綺麗ですね。はい。90mm、これはですね、かなり人気の高いタイプですね。はい。入るとすぐ出ちゃいますんで、お早めにですね、チェックしていただけたらと思うんですけども、では外観から見ていきますね。外観はですね、汚れとか、白強度によくある、擦れ傷、はい、ひどいぶつけた跡などもなくてですね、こういうところに、落下したあったりとか、ぶつけた跡のようなものも見られずに非常に綺麗ですね。はい、外観は、備品といっていいレベルだと思います。こういうところに汚れが詰まったりするんですけども、それもクリーニングされてますね。綺麗に。汚れてないです。はい。で、もちろんレンズもですね、前玉、後ろ玉ともに非常に綺麗ですね。はい。引っかき傷とか、曇りカビは一切見られないですね。ホコリの混入もほとんど見られません。はい。はい、絞りも軽く動作してますね。はい。油の乗りも見られないです、はい。ピントヘリコイドももちろん軽快に動作してますね、はい。60年のレンズとは思えないですね。何度かオーバーホールを得ているんじゃないかなと思いますね。で、このタイプのレンズなんですけども、こう、フードが内蔵式になってますね。この先端の部分をぐーんと伸ばしていただくタイプになりますね。はい。で、三脚をこちらに、レンズ側につけるようになってるんですね。ボディとバランスを取ってもらえるようにですね。はい。はい。ということで、付属品が、リアキャップ。純正のリアキャップですね。それと、シルバーの純正のフロントキャップ。こちらが付属しております。はい。ということで、非常に人気の高いですね。ズミクロン 90mm のレンズになりますので、ぜひお早めにチェックしてください。以上です。